ヘイバー出場で、本当にちょっと久しぶりの大会だったので、もうただ楽しく踊ること、あと今あるこの自分の力を出し切れればなっていう思いで挑んだ大会だったので、そうですね、実際に賞をいただけてすごく嬉しかったですし、踊り終わった後に本当にやりきった、楽しかったっていうこういうなんか気持ちになれたので、なんかウエストは本当出てよかったなっていうふうにすごく思った大会でした。で東京に関しても生徒さんがたくさん応援に駆けつけてくれたので、なんかそのみんなの気持ちに応えたいっていう思いで、はい、挑んだ大会でした。ここ数年すごい私の生徒さんたちが大会に出場するようになって、それでみんなの頑張りを間近で近くで私も見ている中で、すごくなんか刺激をもらって、なんか私ももう一回なんかチャレンジしてみようかなっていう気持ちになったので、はい、挑戦しました。小さい頃からフラダンスとタヒチャンダンスを習っていて、小さい頃からの夢がダンスの先生になることで、学生の頃から本場のタヒチでダンスを学びたいっていう強い気持ちがあったので、ダンス留学に行きました。セルバトワールと、あとタマリキポエラニと、あと先生たちの了承を得て知り合いの先生のところでもレッスンを教えてもらってたんですけど、私自身タヒチに留学する期間を最初から何年って決めてたので、その短い期間の中で、その限られた時間の中でタヒチャンダンスもいろんなスタイルがあるので、なんか全てを吸収したいっていうその気持ちからいろんな先生から、はい、教わってました。ダンス留学で、タヒチに行ったので、もちろんダンスはそうなんですけど、ダンスだけじゃなくって言葉とか、コスチュームとか音楽とかなんか文化とか、タヒチャンの人たちがそういった自分たちの文化をどれだけ大切に思っているのかっていうのを私も一緒に生活したりダンスをしていく中で、なんかすごく肌で感じたし、ダンスの技術面だけではなくって内面的なところでその人から溢れ出る感情、人間から溢れ出る感情とかエネルギーとか、なんかそういったなんかものをダンスを通して人に伝えることのなんか大切さみたいのをなんかすごく学んだなと思います。もちろん上手くなりたいとか技術はもちろんだけれども、それ以前に何か人に感動とか何か伝わるようなダンサーでありたいみたいなのはそのタヒチに行ってすごく思ったことで、今もそれはずっと一番思ってます。はいやっぱヘイバイタヒチに出たこと、もちろん十和田で立った瞬間っていうかはなんか心が震える瞬間は今でも覚えてるし、あとその本番までの何ヶ月間っていうみんなで、作り上げていく時間とか、なんかそういうプロセスがなんか一番、思い出に残ってます。2015年に、大田七へで、2016年に、ヘイルルトで踊りました。はい、やっぱスタイルも違うし、もちろん練習の内容とか練習する時間とか、それやっぱチームによって違うので、はい、全然違います。私個人としてはその人に感動とかなんかそういった何か伝えれるようなダンサーでありたいっていうのは常に思っているのと、あと私自身もダンススクールをやってるので、そういった活動を通してまだ知らないタヒチャンダンスを知らない人たちに広めていけるようななんか活動ができたらなっていうふうに思ってます。ヘレノアのいつも応援してくださる生徒さんとか、あと支えてくれる家族とか、あと会場で会った時に声掛けしてくださる他のスクールの先生方、生徒さんにいつも感謝してます。ありがとうございます。